こんにちは、まさに6494です。今回は第3回の闘技場開催されているので、その開幕から結果発表までやっていきたいかなと思います。第3回がちなみに、魔獣系がプラス 20% ということですね。 1.2 倍、はい、そんな感じになっております。で、第3回中に第4回のことを言うのもあれなんですけど、第4回はヒャド系ですね。ヒャド属性威力プラス 40%。 第3回ちなみに今ちなみにブロンズ1の76,89になります。見れるか。パーティーはこのパーティーでやっております。総戦闘力14,916。魔獣系4体の、ゾーマさんは、強いので入れております。そんな感じでやっております。はい、ということで、今回は、ドラゴンクエストタクトの第3回闘技場の開幕ですね、やってきました。また引き続きやっていくのでご覧になってください。はい、ということでドラゴンクエストタクトの闘技場第3回の結果発表ですね、していきたいかなと思います。最初にお話しすると、魔獣系のパワーアップするんだけど、最初魔獣系で固定してたんだけど勝てない時があって、あとちゃんと最短で勝てないみたいな、ちょっとそこを見るとそこで固めない方がよくねっていう、もうレギュラーメンバーでやった方が全然勝てたっていうね、あんまりメリットなかったねっていう経験を得ました。はい、それでは、ランキング 76,022。 はい、 76,000 いくらで、なんだっけ、戦闘力のあれ20枚以内になってないから、あそこランキング表示されないんだよね、悲しいかな。はい、ということで第3回はマスター4クラスですね、で終わりました。危なかったって感じでしたね。マスター4クラスだったんだけど、最初の方でやばい、マスタークラス転落するかもしれないっていうぐらい のギリギリの勝ちとか負けとか、1回負けたんだけど、確か1回だけ負けたよね。だけど途中でやばいと思ってレギュラーメンバーに変えて、なんとかギリギリ、ギリギリでもないけどマスタークラスに残りました。その経験が第4回に生きるかなっていう感じだと思います。で、第4回もちょっと見ましょうか。現在、1回目ですね。3戦終わって270ポイント。平均90ポイントですね。大体それぐらいで、今後いけるかなと思っております。メンバー見れるのか、ちょっと。あ、これ、わかるね。パーティー1、このメンバーでいっています。ヒャド系がプラス何十パーセントということで、ゾーマと、あと、グレイトドラゴンでよかったんだっけ、は、ヒャド系で固定してるんだけど、他は基本的に、いつものメンバー的な、名前忘れちゃった。名前、ライアンか。ライアン結構固定にしてます。強いですね。A で、コストが A で、強いので、A 固定みたいな感じにしています。それ以下のコスト合わせのやつは、ある意味、固定で入れようかなと思ってるんですけど、で、基本的にリーダー多いのが、ワイトキングさんですね。すごく使いやすい。それは特性ですね。呪文威力を 10% 上げるということで、ほとんどの呪文系の、
仲間はパワーアップしてくれるので、とても強いと思います。あんまり固定的なやつじゃないの で、たまに MP 切れするのがちょっと怖いなっていう感じですね。ゾーマさんの MP が切れるとかね。グレートドラゴンは息系なんで MP 消費することはそんなにないんですけど、まあ、あとライアンが打撃だからそんなに消費しないし、まあ、大体3ターン4ターンでもう勝負はつくので、まあ大丈夫かなとは思うんですけど、っていった感じですかね。はい。しかも最近気づいたんだけど、 S5 がこの間まで最高だったんだけど、 S6 とか上がるのね。レベル110とか、これがどんどんインフレ的になるのが嫌だなぁとは思ってるんですけど、まだ大丈夫かなっていう感じです。まあ、結構長くなってしまいましたが、第3回の結果発表プラス、第4回の始めっていうか、こんな感じでやりますよ的な動画でした。はい。とりあえず、マスタークラスから落ちることは、まあ、当分ないかなっていう感じですね。ほぼないと思います。そんな感じで、引き続きご覧になってください。ご視聴ありがとうございます。この YouTube 動画では、雑談、本格配信、ゲーム配信を主にやっております。また引き続き、頑張っていきたいと思いますので、よろしかったら上にあるチャンネル登録ボタンをポチッとお願いいたします。あとグッドボタンよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。じゃあね。